おお、ヤマメだね。集団がいる。あー、ちょめっちゃしてた。カモの集団いた。ダメだよ。あー、ちょい。あー、うわー、ポイントつぶし。なんだ？カモか。何もないし。ちっちゃい。細けてんなあ。言わないそう。いいサイズだっけ？微妙。さっき普通の大人、どのぐらいのサイズかわかんねえわ。お、いいよ。ヤマメ。岩の？お、まだやってるよ。おー、太ってね。ポンポンいいドラグナイだな。いい鳴き方したな。
ちゃえわ。うん。なんでこんなサイズばっかりなんだろう。イワナ？あ、イワナちゃん。でもちっちゃいんだよな。赤いな。こんない。いいサイズだ。ヤマメ。ああ、それがかり？ああ。お、イワナ？ああ、多分それだ、追ってきたの。